柱間以来だ。このワクワクはまだ踊れるだろう。さらに別の技はないのか。もっと楽しませてくれ。こいつ連続の石像。甲斐先生、あれでもダメなのか。石像ではダメか。いいぞ、もっと踊れ。もうやないしかない。心臓の転結から見ても次が最後の攻撃となるな。正義。あの構え石像じゃない。まさかあれ以上の技があるというのか。ガリ、今回ばかりはいい時に来てくれたよ。大丈夫かカカシ。本当に父さんの言った通りだったよ、カイ。このチャクラ認めてやろう。体術において俺の戦ったものでお前の右に出る者は一人としておらん。このマダラがお前を最強と呼んでやる。いよ。早い。何、空間がねじ曲がっただと。やがい。これがガイの最後の技。どうなった。死ぬところだったぞ、こやつめ。風前の灯火だから楽しませてくれた。レーダー、灰になる前に俺が殺してやる。愚道玉を蹴るだと。激マヨ先生、ナルト、いや、なんとなく前とは違うな。オビトのやつが。ああ、自分でも不思議に思うってばよ。今なら全部を変えられそうだ。